からご質問ください。よろしいですか。いや、横田さん、グリーンの記者の横田ですけども、海外パビリオンで、起工式を行った数と、その起工時を始めた数を教えていただきたいのと、まあ、合わせて開幕まで間に合わない割合はどれぐらいになるのか、そういうのは全然ないのかというご認識も合わせてお聞きしたいのと、あと、組取万博になるんじゃないかという指摘もあるんですが、平均来場者数の約半分ぐらいしか、トイレをした場合、使用した場合の下水処理能力がないと、残り半分はバッキンム会で毎日汲み取るようになるんじゃないかという指摘もあるんですが、そういう認識なのかどうかについてお伺いしたいんですが。お答えいたします。3カ国が、自前で建設する、50数カ国というところの中で、台北 A のパビリオンのうち現在、起工式を行った数は10件でございます。このうち、着工済みは8件というふうに承知をしてございます。で、現在、全体工程でありますけれども、マスタープランというものを作ってございまして、そのマスタープランの中で、間に合うように全体工程の管理を進めているところであります。で、2点目の話でございますけれども、万博の下水の処理のことだということで認識をしてございますが、現在、万博会場の下水処理に関してでございますが、博覧会協会によりますと、会場から排出される、想定の汚水の量は、1日あたり最大で立方メートル程度というふうに想定をされてございます。で、国交省からは、夢洲地区の下水道の処理能力自体は1日あたり1万9000立方メートルということでございますので、想定される汚水の量に対して、十分な能力を有しているというふうに判断しているところであります。よろしいですか。それでは会見を終わります。ありがとうございました。